お互い入れ替わったらやってみたいこと。まず誰に入れ替わりたいかみたいな。これって入れ替わるときは同時に入れ替わるの？それともなんか自分の実体をどっかに保存されてるの？一旦まあ保管にしといていいよ。相互関係じゃなくていいよ。一旦保管されてて、じゃあコーデがお粥の中に入るとしたらば、お粥の実体はどこに行くの？それまだ保存されてるわけ？まあ一旦ヒュって外に出て、うわー乗っ取られちゃったどうしようってなって、とりあえず誰かのところに行きますから。オッケーオッケー、分かった。一番最後だった人は余った人のとこ行ってください。でもコロネに入ろうかな。コロネに入る？うん、コロネに入る。じゃあフーにはまずコロさんに入りますと。そう、コロネに入って、もうコーデの実体が。そう、コロネの実体をどこかに追いやるかな。ふーちゃん何したいの？コロネになってめちゃめちゃ真面目になりたい。ちょっと待って、今真面目じゃないみたいなこと言われてるけど。いやいや、コロネはね結構自由だから、その自由を縛り真面目な MC をさせたい。いや、おかしい。もうマネージャーとか運営陣がなんかコロさん最近なんかいい子になりましたねとか言われたい。涼しいですねみたいな。ああ、狂犬扱いなんだ。いや今もいい子ですけどね。ボケさがなくなるからその分ね。なるほど。逆にじゃあフムちゃんに入ってぶっ壊しちゃおうかな。何の恨みがあるんだよ。あえてコロネはね、ミオに入ってほしいけどな。ミオ？ボケ続けるミオっていうのもおもろいけどな。ほんと？ミオ社に入ろうかな、コーネは。でもミオちゃん結構ボケ散らかしてるよ。割とボケるときは確かにボケ散らかすけど。だってさ、不思議だね、だね不思だよ。ボケ散らかしてるでしょ、すでに。ボケって言ってる可能性ないでしょ。そう、これボケたつもりないのにボケてんだよ。あれボケなんだ。ボケだったんだ。違うよ、ボケてるつもりないのにボケてんだよ。あ、そうなの？いいのもなんか部類かと思ってた。可愛いのラインだと思ってたんだ。不思議だねしかいないのね。ゼニガメとか人影はどこから出てくるのかなってちょっと待ってます。確かにね。大木戸とか出るかもしんないよね。大木戸出てきたら熱い。大木戸出てきたら熱いよ。わあ、この公園大きい大木戸。あ、そんな感じなんだ。なんかそうだ、じゃあ、大木戸って言われてよ。なんだその鳴き声なんだそれ。確かに大木戸は大木戸とは言わないか。その確かに。下気がするミオでもなんか新しいそういうさ、不思議なんでダネ節を作ろうみたいな話なかったっけ？あったなんかやったよね。それさ、フーには誰と話してたのか忘れたけど、狼耳は新しいそういう口癖選手権みたいなのやりたいって言った気がする。誰に言ったんだっけそれ。なんか思いつきたいよな。言ってた。思いつきたい。なんかでも不思議だね、ダネ節みたいな感じ。はいはいダネはい。節みたいな感じのなんかつながる欲しいよね。ミオシャはさ、それ口癖なの？それ無意識に言っちゃってんの？いや、なんか、いつから言ったか覚えてないんだけど、もう3、4年ぐらいは言ってるらしい。わかんないけど。なんかね、ミオちゃんが配信で多分ダネ節って言う前に、なんか多分初めて人に言ったんかな。僕にミオちゃんが「うちさこれちょっと変かもしんないんだけど誰かが不思議だね」って言うと頭の中で「不思議だね」が止まんないんだよって言ってた。やべえ、それが発祥なのかもしれない。あれだよ。何コメントにあったんだよ。ムキムキだね室伏。何それ。これってミオちゃんの枠でよく言われてんのずっと。いや、何が室伏。言われてねえよ。言われてるわけねえだろ。なんでいやだってさ、ミオちゃんと2人でマシュマロやった時にも言われてたからいつも言われてんのかと思ってた。そんなことないよ。これ誰が作ったんだろうね、室伏は。さ、笑っちゃいけない狼耳をやった時になかったっけ？ないあれが初めてなんだ。もうずっとある文化かと思ってた。ない。そうなんだ。リスナーさんが作ってくれたってこと？そうだね、そうだと思う。ありがとう。ありがとうね。やべえ、ありがとうだね。いいやつすぎる。でも笑ってはいけないゲーマズも面白そうだけどね。やりたえい。ミオちゃんとやった時みたいな簡易的なやつじゃなくてガチのやつ。ガチ？全然簡易でもいいけどね。いや、なんか 3D でやりたいでしょ。うわガチの？すごい。ガチでやろうよ。やっぱ生ケツ叩きか。で
出た。生ケツ叩き。前説明したじゃん、過去の配信の時に。スバルちゃんのやつ？はいはいはい。そうそうそうあんな程度で笑わないよ。そう。違うよ、笑ったら生ケツ叩かれんの。あ、そっかそっか。罰ゲームだよ。笑わないでよ、それは。そうだよ。生ケツの叩き。オッケーオッケー。生ケツの脱ぎやすい服で行った方がいいってことね。まあそうだね。穴開けてこう、穴開けてこう。ケツだけはやばい。やばいだろ。お猿さんのお尻みたいな感じで、はいもう出てる状態で。そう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 。ボタンだとでもあれか、ちょっと開けるの大変だから。やばいってんだ。しゃがんでボタン飛ばしたらいいんじゃない？ポンってそう、パチンパチン。そんなにケツの力ねえよ。もう始まって笑っちゃいけないやつ。もう確かに弾けてんの見て笑っちゃうよね。絶対笑ってしょ。なんか開発していこう、なんかそういうの。いいね。ねえ、いいかも。やばいってちなみにみおちゃんは誰と入れ替わりたい？そうだ、そんな話だったわ。そうだよソラさんとフブニャでも脱線大丈夫しすぎだよだよ。でも吹雪かなおー、なんでじゃあなんだ。なんか休ませたいでもさ、それ休まるのはミオサだからね。確かに。あ、でも肉体的には肉体的には休んでるからね。はね、精神的には休まらないけども。白神吹雪お休みでしっかり作ってマッサージ受けさせたりとかそういうことね。いいな、確かに。なんかボディケアをねしっかりしてトゥルントゥルンな状態にしてお返しするっていう自分の体に戻ってニキビとか増えてたらあれってなるもんね。ちょっと嫌かもそれ。確かにね、入ってた人粗末にしてたんかなみたいや、いなね。そう、大事にしてほしいかな。じゃあ僕はね、おがゆ誰も入ってこないということで次に行きたいと思います。誰入りたいの？誰がやりたいかな。でも僕はさ、なんかその人が何をどう感じて生きてるのかっていうことにすごく興味があるから、なんかちょっとずつみんなになってみたい気がする。でも丸一日はいらないかなって感じ。長いよね一日はまあ、なんかね一日長いな。でもこの中で一番熟睡できる人がいたら、その人になって旅行に行ってみたいです。確確かにでも誰だろう、熟それ睡できるのどうなんだろうねみおちゃんじゃない？ミオが熟睡かも。フニャはそもそも寝る時間が少ないし、そうだね、ショートスリッパーだから結構パッて目覚めちゃう。コロさんもなんかそんなに安眠熟睡ってイメージないし。そうね、ちょっと神経質だからね。みおちゃんかな。みおちゃんになって旅行行ってみたいっすね。